スターになりたい。スターになりたい。スターになりたいと、突然マンモスが吠え出した。みなきチャンネルへたどり着いている人の検索ワードの第1位はマンモスだ。そして最近では日本以外の人にも見てもらえている。日本の人はもちろん、海外の人にももっとマンモスのことを知ってもらうにはどうしたらいいんだろう。有名になりたい。そんなあなたにおすすめのアプリはこちら、世界とつながれる無料配信アプリ、ライブミー。このアプリを使って世界中にマンモスの輪を広げてみましょう。皆さん、この子の名前は何ですか？めっちゃスターやん。みんなマンモスのこと大好き。言ってごらん。ほら、マンモス大好き。マンモス大好き。やったー。わーい、わーい。わーい、わーい。ミクター。ミクター、見てね、見て。Please look.マイフレンド、マンモス、マンモス。はい。Do you like? うん。アメリカもマンモス知ってるんやな。Do you want more? おー。マンモス？ああ、はい。それマンモスだよね。そうですね、マンモスですね。牙が立派な感じでですね、手入れとか結構時間かかってるんでね、結構、まあ、毎週ね、あのサロンに行かないといけないんでね。Good. I'm good. How are you? You're hungry. Oh my god. She's always hungry. Oh my god. She's always hungry. Oh yeah, yeah, yeah. Thank you. Oh my god. Thank you so much. みなきが持っているこの絵は、左側のインドのお友達ジャグが私を描いてくれたものです。みんな、わあ、すごい痛い。わあ。シェイソキよ。この曲はマンモスのテーマソングです。ライブミーで知り合った日本のお友達がプレゼントしてくれました。この曲の歌詞をアメリカのサッドと日本のこんちゃんと徳島のみなきで作っています。どんな歌詞なのか少しだけお聞かせしましょう。Thank you, Sad. やったー！ありがとう！
No problem. もっとこの曲の続きが聞きたい方は12月24日マッシュレコーズ神楽坂かっこ in 東京で行われるミナキの初ソロライブ、タイトルは1224年ミナキチの乱にぜひお越しください。よろしくお願いね。 Hello。 あ、先生、先生、はい、先生、先生、先生、How are you?I'm fine. And you? Yeah, I'm fine, 先生。この人はライブミーで知り合ったブラジルの学校の先生。先生はミナキにブラジルの言葉、ポルトガル語を教えてくれています。よっ。Please teach ポルトガル。先生、ポルトガル語で。先生、ポルトガル語で。Ah, mamute, mamute. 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 Isto. Mamute. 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 Isso. 先生はミナキにポルトガル語でマンモスは何というのか教えてくれています。ミナキは理解できるかな? Do you understand? Oh, yes. Do you understand? Live Meではコラボ配信をしながらコメントが打てるんですね。先生はスペルを書いて教えてくれました。今回のまとめ、マンモスは世界中でも大人気だった。ライブミーを使って日本はもちろん世界中の人とつながることができた。あのキャッチフレーズは本当だった。無料アプリのため気軽に始めることができ、配信後は録画が自動的に残るのでお気に入りの放送は何度でも見返すことができます。ちなみにミナキは自分の録画を何度も見ています。そして今流れているこの曲はライブミーで知り合ったフランスのお友達アレックスが作ってくれた私ミナキのテーマソング。